はい、こんにちは、レトスノームです。今回なんですけども、農地法の基本的な部分を解説いたします。まず農地法ってどんな法律かというと、日本の農業を守るための法律なんですね。日本の農業がどんどん衰退していって、日本の農作物がなくなって輸入に頼るといった状況だと非常に不安定ですよね。日本の食料不安定になっちゃいます。そのために農業を守るための法律が農地法なんですね。で、ちょっと具体的に話を進めていくんですけども、まず重要になってくるのが、農地って何なのと、農地ってどんな土地なのか、まずこの農地の定義が重要になってきます。まず農地っていうのは、現に耕作用で使用されている土地のことを言います。つまり現在、田んぼとか畑として使っているよとか、または果物を育てているとか、まあそういった土地のことを農地って言います。で、これっていうのは、登記簿上の地目は関係ないんですね。登記簿上雑種地とか書いてあったとしても、実際見てそこで耕作が行われているのであれば、それは農地に当たるんですね。また、遊休化している農地も、これ農地に含みます。遊休化しているっていうのは、現在農地として使用していないけども、すぐ農地として利用できるような土地ですね。つまりちょっと休ませている土地です。すぐに農地ができるようにするために休ませている土地。こういったところも農地に含みます。まずこの赤文字ですね。二つすごく重要なので頭に入れておきましょう。で、続いて、再送放牧地。この再送放牧地って何かというと、牧草とかを栽培していたりとか、あと、家畜を放牧している土地。こういった土地を再送放牧地って言います。まあ、これはもう漢字の通りですね。で、ここからがすごく重要な内容に入ってくるんですけども、農地法には3条、4条、5条っていう3つの制限があるんですね。どういった制限かっていうと、すべて許可を取ってくださいね。そういった制限があるんです。で、どんなことをするときに許可が必要なのか、このどんなことをするのかというケースに応じて3条、4条、5条に分けることができるんですね。まず3条をっていうのは、権利移動だけする場合の話です。4条は転用する場合。5条は権利移動と転用、同時にする場合の話なんですね。少し具体的に話します。権利移動って何かというと、所有権を移転したりとか、賃借権を設定したりする行為です。つまり、わかりやすく言うと、農地とか再送放牧地を使う人が変わる場合です。農地とか再送放牧地を使う人が変わる場合、これが権利移動なんですね。具体的には3つパターンがあります。まず農地について権利移動をする場合、例えば農地を売買すると。で、買った人が引き続き農地をする。これ権利移動するだけですよね。使用する人が私から買い主に変わるだけ。まあ、この場合ですね、これ3条許可が必要です。3条に基づく許可が必要になってきます。具体的には農業委員会の許可が必要になってきます。農業委員会の許可。で、二つ目が再送放牧地について権利移動する場合。つまり再送放牧地を売ったりとか、まあ再送放牧地に賃借権を設定した場合。まあつまり再送放牧地を使う人が変わりますよね。この場合も3条許可が必要です。これも同じく農業委員会の許可になります。この3条っていうのはもう全て農業委員会の許可なんで、ここちょっと頭に入れておきましょう。で、三つ目、これちょっと注意していただきたいんですけども、これ後でちょっとお伝えするんですが、再送放牧地を農地に変える目的で権利移動させる場合、この場合も3条許可になるんですね。つまり、これ権利移動と転用、どっちも行うんですよ。でも、この5条に当たらないんですね。これがちょっと注意すべきところです。もうこれ覚えちゃった方がいいかなと思います。例えば、再送放牧地がありました。これを農地に変える目的で、売買しました。こういった場合は3条許可が必要になってくるということです。これなんで3条許可にしてるかっていうところなんですけれども、これですね、農地が増えてるんですよね。再送放牧地から農地に変えるってことは、農地が増えてるんですよ。なのでこっちには当たらないんですね。この5条についてはこれ農地減ってるんですよね。まあこれ4条の転用についてもそうなんですけども、これ農地が減ってるんですよ。一方でこっち農地が増えている。なので、4条とか5条の転用には当たらないようにしてるんですね。ただ一方で、この土地を使う人は変わるわけじゃないですか。売買とか、また賃借権の設定とかするわけですよね。所有権移転させたりとか、賃借権設定するわけだから、使用する人は変わる。だから3条許可を取ってくださいね、と
というふうなルールになっております。で、続いて4条ですね。4条っていうのは、もうこれは農地に限った話です。農地に限った話。農地を農地以外にする場合、つまり農地を再生放牧地にしたり、農地を農地とか再生放牧地以外の土地にしたり、例えば宅地とかですね、にしたりする場合、これ4条許可です。これは権利移動させてません。権利移動させていないということは、自分が持っている農地を誰にも売らず、また、賃借権とかも設定せずに、自分が使う目的で再生放牧地に変えたりとか、まあ、宅地に変えたりとかする場合なんですよ。いわゆるこれ自己転用って呼ばれるものなんですね。自分が使う目的で転用しますよっていう話です。こういった場合は4条許可になります。で、4条許可については、知事の許可が必要になってきます。まあ、一定の場合は市町村長とかも許可権者になるんですけれども、基本的には都道府県知事と考えてもらっていいです。で、続いて5条ですね。5条は、権利移動と転用同時に行うということです。つまり、転用する目的で権利移動をさせるということなんですね。例えば、農地を持っていて、これを再生放牧地に変える目的で第三者に売却するとか、まあ、いった場合ですね。もしくは再生放牧地を持っていて、これを、その他、宅地に変える目的で賃借権を設定するとか、まあ、そういった場合です。転用して、かつ権利移動もさせると。いった場合が5条許可に入ります。まあ、これ見ていただくとわかるんですけども、これ農地とか再生放牧地が減ってますよね。転用することによって減ってます。で、かつ権利移動もさせます。使う人は変わります。そういった場合、5条許可が必要ですよ、ということですね。この5条許可についても、都道府県知事、基本的には都道府県知事の許可が必要になってきて、まあ、一定の場合、市町村長が許可権者になると、まあ、いうことですね。で、ポイントをおさらいすると、まず農地については、現に耕作用として使っている土地であれば、それはもう農地になりますよと。登記簿上の地目は関係ありません。また、遊休化している、今現在農地としては使っていないけども、すぐに農地として使えるような土地、これも農地としてみなしますと。で、再生放牧地っていうのは牧草を栽培したりとか、家畜を放牧しているような土地を言います。で、3条については、農地とか再生放牧地について使う人が変わる場合、および再生放牧地を農地に変える目的で権利移動させる場合、まあ、使う人が変わる場合、この3パターンに限って3条許可が必要ですよ。で、この3条許可っていうのは農業委員会が許可します。許可権者は農業委員会になります。で、4条5条については許可権者は、都道府県知事です。まあ、一定の場合だけ市町村長ということですね。で、4条については農地に限って農地以外のものにする場合ですね。再生放牧地は関係ありませんので。農地を農地以外に転用する場合、つまり自分が持っている農地を自分が使う目的で権利移動をさせずに自分が使う目的で農地以外にする場合、この場合が4条許可が必要になってきます。で、5条、5条っていうのは権利移動と転用2つを同時にします。で、転用については農地が減る場合、また再生放牧地が減る場合の話ですね。で、具体的には農地を農地以外にする場合、もしくは再生放牧地を農地とか再生放牧地以外にする場合、で、そのように転用して、で、かつ権利移動をさせる場合ですね、所有権移転とか、賃借権の設定、これを行う場合、この場合5条許可が必要になってきますよってことです。で、ここでもお話した通り、再生放牧地を農地にする場合っていうのは、これは農地が増えているわけだから、これは5条許可の対象じゃなくて、転用については考えなくて権利移動だけ考えましょう。だから3条許可が必要ですよってことでしたね。このあたりはもう何度か聞いていただいて、やっぱり整理して頭に入れていかないといけないので、何度か動画を見ていただければと思います。そして弊社レトスは個別指導を行っております。個別指導では理解しながら学習することを目的として�暁強を進めておりますので、丸暗記で全然覚えられない、覚えても忘れてる繰り返し、そういった方はぜひ個別指導をご検討ください。宅建試験は理解しないとなかなか合格するのは難しいです。丸暗記だと先ほど言った通り、覚えて忘れて覚えて忘れての繰り返しで、一向に合格点までいかないんですね。合格点マイナス1点とかマイナス2点ぐらいまでいくけども、そこから超えることできないんですよ。なので勉強時間が無駄になってしまいます。何年も勉強しても同じようにずっと落ち続けるってなっちゃいますので、
もうそういったことをやめたいっていうのであれば、ぜひですね、個別指導をご検討ください。個別指導についてはこの動画の下の概要欄に URL 貼っておきますので、そちらからご確認いただけます。宅建試験の合格目指して、一緒に頑張っていきましょう。